エブルトン認定トレーナーのアキムです。今日の話はこちら、インスパイア編で知らないエフェクトを使うという話です。エブルトンライブ10スイートですと、これだけの量がエフェクトで入っていて、エフェクトが入っていて、さらにプリセットも準備されています。結構な数になりますね。でさらにマックスフォーライブの M4L デバイスですねも入ってますし、プラグインを自分で追加したものもあります。そうなってくるとですね、覚えきれないと言いますか、使いこなせないエフェクトも出てきますし、なんかこのエフェクトあんまり使った曲ないなっていうのも出てきます。まあ、そういうものに対してどう付き合うかなって話で、プリセットから学ぶと、エフェクト、知らないエフェクトを使うときにはプリセットから学べばノウハウを覚えやすいと言いますか、使い方を知りやすい手助けになるんじゃないかなと思っています。プリセットは使わないと、もともと入っているプリセットは削除して使うのが一番いいっていう、まあ、おっしゃる方もいるんですが、まあ、僕はその使い方できないんで尊敬してるんですけれども、プリセットを全部削除してしまって使えないエフェクトを生み出してしまうよりは、プリセットから学んで引き出しに増やせばいいんじゃないかなと思ってるので、プリセットから学ぶ方法、僕的にはちょっとおすすめしています。さてちょっと試してみると、今リミッターだけ差し込んでますね。アルトフルートがあります。こうですね。でこのフレーズにエフェクトを差し込むと、例えばそうですね、リバーブがいいですかね。でリバーブがですね、非常にこのサブカテゴリーまであって非常にたくさんあります。こんな感じですね。で非常にたくさんの効果を得られるわけですね。いわゆるデフォルトの状態、何もいじっていない状態、プリセットとしてではない状態のリバーブはこんな感じです。で例えば、ホールなんていうと、カテドラル、チャーチ、教会、このあたりですね、比べてみると、コーラスのオンオフが違ってるとか、スケールが違うとか、ドライウェットも違うとかあります。単純にちょっと音聞いてみます。リバーブ、デフォルトのリバーブをかけるとこういう感じ。こういう感じですね。じゃあこのチャーチをかけてみると、だいぶ雰囲気が違いますね。で何が違うのかというところに、先ほどちょっと話をしたつまみのかかってる、どれだけつまみをいじってるかということになります。で例えば分かりやすいところで言うと、ドライウェット、これはエフェクトのかけ具合ですね。ドライがエフェクトがかかってない原音の音、元の音、ウェットがエフェクトがかかった音。ドライウェット 100% っていうことは、原音がほぼ聞こえないと言いますか、ゼロの状態ですね。こっちデフォルトのリバーブだと 55% です。半分ちょっと原音が聞こえるという状態になってますね。これだけであの響きが変わると。じゃあ例えばそこをいじってみたらどうなるか。チャーチのドライウェットを 55% にしてみると、元の音がだいぶ聞こえるようになりましたね。もう一回 100% に戻して、チャーチ、プリセットそのままの音で聞いてみると、もう鼻から違いますね。1音目から違うのが分かると思います。もう一回だけ聞きますね。55%にして聞いてみると、1音目はっきり聞こえるのか、もうほぼほぼ聞こえないのか。この状態で、見比べてみると。で、あといろいろですね。例えばハイカットのここのフィルターの形が違うなとか、スピンがオンオフ違うなとか、いうふうにしてって、一つずつ覚えていくと。で、まあ、チャーチといいますか、あのリバーブに関してはつまみが非常に多いんですが、非常に多いということは、それだけ細かい設定ができるということで、
リバーブ、カラオケしか行ったことない人でもリバーブって多分聞いたことがある単語の一つじゃないかと思うぐらい、まあ、メジャーなエフェクトであって、まあ、それだけ、使われているいろんなところで、使われるエフェクトなので覚えておいて損はないです。一個ずつ一個ずつでいいですよ。もう僕も未だにあこんなつまみがあったんだみたいな勉強になってますんで、一個ずつ一個ずつ覚えてより自分好みの音色を作れるようになっていけばいいんじゃないかなと思います。プリセットを見て、元のデフォルト状態のもと何が違うのか、どこが違うのか、どこがオンになっているオフになっている、どのつまみの値がこう違うなんていうふうに覚えていくと、いじりながらですね、音変えながら覚えていくと、よりそのエフェクトへの理解度が増して、知らないところでインスパイアを得られるようになるんじゃないかなと思っています。はい、では今日ここまでになります。インスパイア編で知らないエフェクトを使うという話でした。その際にはプリセットから学んでみてくださいというお話でした。良い音楽ライフを。